ですね、今日は岡山県北新見エリアに来てるんですけどね、鳥取県の県境から、まあ、1時間も経たないような、まあ、30分ぐらいの岡山県側に来てます。で、このずっと先には、先ほど通ってきた道にはダムがあります。おそらくこの辺はね、昔は栄えていたような雰囲気が残ってます。比較的入りやすいのがこのエリア、仏様というか、これは茶がいも、イノシシの罠だった。で、あの先にテレビかな、テレビみたいなものを見るんですけど、おそらく昭和の終わり頃、平成の初めぐらいの頃だと思います。まあ、こういう駒付きの、自転車があるということは、まあ、ちっちゃい子供がいたけど、まあ、ここの生活が結構不便なので、まあ、ここ手放して違うエリアに引っ越したのかもしれないです。ああ、なるほどね。で、ここの家は、まあ、代々続く昔からの家なんですけど、その隣にアパート的な感じの一戸建ての建物が、一戸建てかな、
まああります。2階建てだね。まあ、ここにおばあちゃんとか住んで、でお隣にまあその子供たちが住んでたのかな。向こう側にもあの大きな家があるんですけども、全部崩れ、屋根がもう穴開いてますね。行けるのかな。この時期が一番コンディションが悪いかもしれないです。あ、もちろん冬場もコンディションが悪いと思うんですけども。ここにも建物あったんでしょうね。向こう側と2軒ありました。ここにも立派な建物が奥に見えます。その隣に倉庫かな。立派な屋根ですねこれ本当に。まあ、母屋があって離れがあってみたいな、まあ、こういう感じのお家が多いですねこの辺は。
鳥居が壊れて、すごいあのカブトムシの飼ってた時の香りが、土が匂いしますね。独特な匂い。この辺にあの神社があるらしいんですけども、この辺かな。この辺にあの神社があるらしいんですけども。多分これっぽいですね。ちょっと無理そうな感じですね。なんかかけてあるって言ってたんですけど、ちょっと残念ですけど。大昔の話かもしれない。今日はこんな感じでお届けしました。ちょっとまたあの冬頃に行ってみようかなと思います。行ってあの神社とかをもっと見てみようかなと思います。ちょっと廃墟的にはまあこういう夏のシーンがリアリティあるんですけども、ちょっと虫がね多すぎるのと、ちょっと草木が生い茂って、歩道というか車道からはなかなかあの細かく確認ができないので、また改めて行こうかなと思います。まあ、ちょっとおじさんにもちょっとまあいろいろちょっと話もいろいろ聞いてみようかなと思います。この動画をいいと思ったらグッドボタン、悪いと思ってもグッドボタン、チャンネル登録もよろしく。スピチューブ、インスタグラム始めました。お得な情報、プレゼント企画はこちらから。フォローよろしくお願いします。